バレーママ TV です。バレー教室に通いたいけど勇気が出ない、そんな方に向けて前回バーレッスンの予習動画を作りました。今回はその続きで初心者の方に向けた動画をまた撮っていきたいと思います。今回も長めの動画になりますので、空いた時間に見れるようにチャンネル登録していただけると嬉しいです。概要欄に前回の動画の URL も貼っておきますので、ぜひ1個前の動画も見てください。今回の内容はフォンデュ、フラッペ、ロンドジャンプ、アンレール、グランバトマン、この4つに挑戦していきたいと思います。バレエが初めての方でも分かるようにゆっくり丁寧に解説していきますので、皆さん一緒に動きながらやってみてください。はい、それでは早速レッスン始めていきましょう。はい、それでは今回もバーレッスンの動画ですので、お家にある椅子や、カウンターでもいいです、壁でもいいです、どこか捕まるところを見つけてやってみましょう。手を広げてもぶつからないぐらいのスペースがあるといいと思います。そして今日は足の色変えてみました。足を重ねて立つ動きが増えますので、今回は右足が黒、左足がライラック色で色分けしてますので、見やすくなったかな。はい、参考にしてみてください。それではまず1つ目、フォンジュっていう動きになります。このフォンジュっていうのは意味としては溶けるとか滑らかとか、そういう意味になります。なのでチーズが溶けて糸がビヨーンって引くみたいに滑らかな動きをイメージしてやってみてください。動きとしては足を重ねて立った状態のところから、軸足曲げます、曲げて片足がつま先伸びてくるぶしにタッチ、そこからゆっくり両足同時に伸びて伸びて、伸びきった時も両足が同時、こういう動きがフォンデュっていう動きになります。フォンデュは前も横もそして後ろも、はい、全部の方向であります。5番から始めるフォンデュと、ここに戻ってきてまたくるぶしのところから始める、はい、フォンデュの始まりは5番からとくるぶしから両方あります。それではコンビネーションの説明をしますので、皆さん覚えて一緒にやってみましょう。私は右手を椅子持ちますけど、皆さんは左手で椅子を持って、私が鏡になっていると思って一緒に覚えてやってみてください。さあ、椅子と反対側の足が前になって重ねて立ちます。5番ポジションです、はい、でそこから手を横にしておきましょう。ポンジ前に1つ、ポンジュ、下ろして引き寄せて5番、ポンジュ、伸ばして下ろして引き寄せて5番。次は手もつけましょう。手も足と同様滑らかにいきますよ。ポンジュ、置いて5番、もう一つ、ポンジュ、下ろして5番、はい、これが前のセットです。この動きで横もいきましょう。ポンデュ、下ろして後ろに5番、ポンデュ、下ろして前に5番、手もつけます。ポンデュ、下ろして5番、ポンデュ、下ろして次は後ろに行きたいので後ろに5番、はい、そのまま続いて後ろに行きます。皆さんこのままの角度でいいです。私ちょっと見えやすいように角度つけて行います。ポンデュ、初めは手横のままです。置いて引き寄せて5番、ポンデュ、置いて5番、手もつけます。ポンデュ、置いて5番、手を滑らかにつけて置いて5番。ここまで行きましたら横に1つ、ポンデュ、置いて5番、かかと上げて、パッセっていう動きですね。膝のお皿の上のところにつま先を伸ばしてくっつけて、バランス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 で静かに降りて押します。はい、じゃあこのコン
ビネーションを音楽で一緒にやってみましょう。はい、それでは5番に立ちます。手を横でフォンデュ1つ置いて、5番フォンデュ2つ置いて、5番手もつけましょう。フォンデュ前置いて、5番フォンデュ置いて、5番横に行きます。フォンデュ横に置いて、後ろに5番フォンデュ。今日は45度でいきましょう。前手をつけます。45度でいいですよ。置いて5番フォンデュ、後ろに5番、後ろ行きます。置いて5番、両足一緒に伸びます。そうです、手つけます。置いて5番、置いて5番、横に1つポンジュ、横に置いて5番、かかと上げましょう。さあ、しっかり軸を取ったところで前足上げていきます。バッセリー、そうです、引き上げて引き上げて、バランスバランス。はい、静かに下りて、呼吸整えて、両手を下に下ろしましょう。はい、 OK です。それでは反対側も行ってみます。前になって5番からフォンデュ置いて、5番フォンデュ、5番手もつけます。前置いて引き寄せる、つま先伸ばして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 、今緩めます。横に置いて、後ろに5番フォンデュ置いて、前に5番手もつけます。フォンデュ、後ろに入れて、もう一つ、はい、後ろに入れましょう。フォンデュ置いて、5番フォンデュ、しっかりお腹引き上げておきましょう。手もつけて、滑らかに横に開く、胸の前から横に開く、横に一つフォンデュ置いて、前に5番、ゆっくりでいいです。かかと上げて軸を確認しましょう。前のパッセ、バランスバランスバランス、しっかり内もも上げてください。ゆっくり下ろして、一回上に伸びてから両手離して、体の下で丸を作ります。お顔は椅子と反対側に最後つけるといいですよ。はい、 OK です。はい、それでは次の動きに行ってみましょう。フラッペという動きです。これは叩くとか打つっていう意味なんですけど、一番想像つきやすいのはスターバックスとかに売ってますね、フラペチーノ、はい、そのフラペチーノのフラッペ、フラッペ、うちクラククラククラク、そういう感じです。なんかアイスがあったら砕いて散ったみたいな、そういうイメージでいきたいと思います。さあ、また5番ポジションです。開いて重ねて立ちます。このフラッペっていうのは初めの準備のところがちょっと音取りがいつもと違って、カウントでいくと1、2で手を胸の前に上げます。ですか、1、2、3で全部開きます。さあ、で4でかかとをくるぶしにつけます。つま先を曲げて、かかとがこの軸足のくるぶしにつきます。この状態が準備です。もう一度やっていきますね。1、2、3、4、はい、どうですか、できました。さあ、フラッペの動きなんですけど、くるぶしにかかとがついてますね。そこからこの指のここのデミポワントになるこの部分を床に叩きつけて、吸ってこすって前に上げる、こすって前に上げる、これが
フラッペっていう動きになります。こすって前に出したら戻ってくるときはまたさっきのポジションです。膝が曲がってかかとも出てくるぶしについてる状態。ここから出してすぐ戻る、出してすぐ戻る、はい、この動きも横にもあります、後ろにもあります。後ろにするときもこうやって蹴っちゃわないように内ももを上げた感じで出します。はい、これがフラッペの前と横と後ろの動きです。フラッペの結果は床の上ではなくて床から上がっているところです。つま先は床から上げましょう。さあ、それではじゃあこの動きを使ってコンビネーションを作っていきますので覚えてやってみましょう。先ほど説明しましたプレパレーションは1、2、3、4、これですね。で、前からゆっくり1つ戻してもう1つ、そしたら早くいきます、早く3回いきます。1、2、3、はい、次は横です、横にゆっくり2つ、そしたら次は早く3回、1、2、3、はい、後ろいきます、後ろ、2、1、早く3回、1、2、3、戻す、そしたらまた横にいきます、横にゆっくり4回いきましょう、1、2、3、4回、そうしましたら出して5番おしまい、はい、いいですか。じゃあ一緒に音でやってみます。2、2、3、4、2、前、2つ早く3回、1、2、3、横に行きましょう、横2、早く3回、1、2、3、後ろに行きます、ちょっと見えやすいように角度つけますね、2、早く3回、1、2、3、横にゆっくり4回、2、3、4、単純5番、はい、 OK です。はい、それでは続いて反対側もやっています。2、3、4、前に2、早く3回、蹴って OK、 横です、横2、氷砕くみたいに砕いて後ろ行きます、1、2、早く3回、1、2、3、横に4回ゆっくり行きます、2、3、4、はい、単純に出してゆっくり5番になりますよ、はい、 OK です。はい、どうでしょうか。この動きは結構この辺だけで完結する動きなんですけど、あの体幹がしっかりしてないとブランブランになって難しいので、見た目以上に大変だったんじゃないかなと思います。体幹をしっかり引き上げて、集めて引き上げてやってみてください。はい、次はロンドジャンプアンレールっていう動きです。前回の動画でロンドジャンプアテールっていう動きをやりました。それはこう床の上でつま先が半円を描くようにこう回す動きですね。アンレールっていうのは空中でっていう意味なので、この円を描くのを空中でやります。動きとしては足を重ねた状態から膝のところまでパッセですね、持ってきます。そしてこの股関節から膝までのところを固定しておいて、膝から下だけを動かします。横から見るとこんな感じです、見えますか、円を描いていますよね。空中で膝から下で円を描くのがロンドジャンプアンレールです。これは前から後ろ、前から後ろっていう動きと、後ろから前、後ろから前っていう動きと、はい、両方あります。この動きはですね、結構この辺に負担かかってきついので、本当はこの90度、ここが90度ぐらいが理想なんですけど、今日は45度、足が45度ぐらいの高さでやってみたいと思います。無理するとここが痛くなっちゃうので、45度の高さでやってみますね。はい、じゃあそれではコンビネーションを説明していきます。
5番です。また重ねて立ちましょう。で、手は横に準備します。パッて出して回して前に5番です。回すときは出したら後ろから前に来て、はい、戻します。学校を続けます。タンタイ回して5番パッて出して回して5番。次は手も一緒につけます。パッセの時に手が頭の上に行きます。パッセ出して回して5番。手を一緒に戻していきましょう。もう一度パッセ出して回して5番、はい、でここまで来たら手の動きをつけますね。横に曲げてゆっくり戻して、もう一つ横に曲げてゆっくり戻して、次は足を横に出して横に曲げます。足を横にで戻ってきたら、この足を後ろに入れます。これで前と後ろの足が入れ替わりましたね。次は後ろからいきましょう。パッセ出して回して後ろに5番。パッセ出して回して後ろに5番。次手をつけます。パッセ出して回して5番。手も一緒に下ろしてくださいね。パッセ出して回して5番。また横に倒します。ゆっくり横に倒して2回、はい、そうしましたら足を横に出して同じことです。横に倒して前に5番、はい。じゃあこれで一緒に音でやってみましょう。はい、5番に立ちます。では横に準備します。パッセ出す回す前に入れる、もう一つ。次手もつけます。青回す手も下ろす、5番横に倒します。もう一つ、次足を横に出して、はい、後ろに5番にします。後ろからいきます。パッセ出す回す後ろに入れる、パッセ出す回す後ろに入れる、手もつけましょう。ワン下ろす、ワン、ツー、下ろす、横に倒します。呼吸もして、呼吸止めないように足出して横に、はい、5番です。おしまい。それでは反対側もやってみます。疲れた人は一回動画止めてお水とか飲んでくださいね。はい、行きます。では横です。まずパッセパッセ出して回す、前に入れる、回して前に入れる、手もつけます。下ろす下ろす、横に倒します。もう一つ、足を横に出して横に倒しましょう。気持ちよく伸びて後ろに入れます。続きましょう。出して回して後ろに入れる、出して回して後ろに入れる、手をつけます。下ろす上げる、下ろす、さあまた横に倒していきます。足を出してね。さあ今日最後の動きになりました、グランマットマっていうのをやってみます。グランっていうのは大きくとか大きいっていう意味ですね。ハンバーガーとかでもありますね、なんとかグランみたいな。そのグランっていうのは大きいっていう意味です。グランバットマン、バットマンっていうのは打つとかいう意味なんですけど、こういう風に足を出す動きを指しますので、大きく足を出すっていう動きになってきます。だいたいこのバーレッスンの最後の方で出てきます。しっかり体が温まって関節も柔軟にこう動いてくるようになった段階で行います。なので決して無理しないようにご自分のペースでやってほしいと思います。それでは動きはまた足を重ねて立ってください。そして前の動画でやったんですけど、ジェッテっていう動きですね。ジェッテ
でこの動きなんですけど、吸って前に足を出して、前手が少し床から離れてるんですけど、グランバットマンはこれくらい、まあ、大体足が頭の高さぐらいになるのが理想なんですけど、ちょっとやってみますね。グランバットマンだとこんな感じになります、はい、理想はここですけど、まあ、今日はできれば90度くらいは目指したいと思います。はい、それではグランバットマンのコンビネーションを説明していきましょう。また足は重ねて立ちます。では横に準備しましょう。一つ目はバットマン単手です。単手は床の上で戻します。次はバットマン絶手です。絶手、床から離してで戻します。次にグランバットマン一つしていきます。次はさっきのところを通っていきますよ。グランバットマン一つしたらプリエ、はい、そしたら前にもう一度同じことします。タンジュジェッテグランバットマンプリエですか。そしたら次横に行きます。タンジュマイゴマンジェッテグランバットマンプリエ。そうしましたらグランプリエ行きます。グランプリエ下まで行ってタンジュ、次後ろに5番にします。横から見ると横に出したら足を後ろに、これで前と後ろ足が入れ替わりますね。単純5番、難しい人は両手を椅子持って大丈夫。単純ジェッテグランバットマンプリエ、難しい人90度で大丈夫です。足の高さ90度でも結構です。もう一回いきました。ジェッテグランバットマンプリエ、横いきます。横後ろ5番、ジェッテ後ろ5番、グランバットマン後ろに5番、プリエ、はい、ここでグランプリエ下までいきます。さあ横にタンチ、前に5番、おしまい。ここまでになります。手はずっと横に持っててもいいですし、私がやってみたいに難しい人は途中で両手になっても構わません。それでは音に合わせて一緒にやっていきましょう。はい、5番に準備します。手は横に前からです。単純5番、前手5番、グランバットマン1つ、プリエ、もう一度前、同じこといきます。グランバットマン、プリエ、横に行きます。出して前に入れる、前に入れる、グランバットマン、プリエ、はい、グランプリエ行きます。横に出して足入れ替えましょう。後ろです。単純5番、絶対グランバットマン、吸ってあげます。プリエ、同じことをもう一度、グランバットマン吸ってあげて、プリエ、横引きます。5番、タン5番、グランバットマン、プリエ、グランプリエ行きます。下まで足を出して入れ替えましょう。はい、それではラストです。反対側行ってみましょう。足を重ねて立ちます。手は横に準備しましょう。前からです。5番、グランバットマン、吸って出す、プリエ、もう一度同じことしましょう。前手、グランバットマン、プリエ。さあ次横です。出して前に入れる、吸って前に入れる、グランバットマン、プリエ、グランプリエいきます。下まで、そうです、横に出して足入れ替えましょう。さあ両手前になってもいいですよ。単純5番、絶対グランバットマン、プリエ、同じこといきましょう。グランバットマン、プリエ。さあ次横に行きます。後ろに入れてグランバットマン、プリエ、下まで行きます。グランプリエ、足を横に出して入れ替えましょう。おしまい。
皆さんいかがでしたか。結構いい汗かきましたね。はい、初心者向けとは言ったものの、まあ、フルでやると結構難易度はまあ高く感じられた方もいらっしゃったかと思います。これは1日ではできるようになるっていうのは難しいと思いますので、ぜひチャンネル登録といいねボタンしていただいて、何度も動画繰り返して見ながら一緒に動いてほしいと思います。バレエの動きってこう自転車乗るみたいな感じで慣れの部分も多いので、繰り返してやっていくことで体が覚えて動きやすくなっていきます。この動画が少しでも役に立ったな、面白かったなと思った方はグッドボタンとチャンネル登録もよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。